ゴシップ、スキャンダル、アウトロー、芸能事件、ギャング、都市伝説、日本の裏社会を蹴り出すニコ生一のダークサイドチャンネル、ニコ生タックルズ。はい、どうもこんばんは、下田正義です。今日ですね、今日のニコ生タックルズは半月に一遍のお楽しみでですね、ゲストを紹介するときにですね、できればなんか PK って打ってほしいんですけど、PKPKPK ってということで、上半期いつもですね、上半期かな、いつも来ていただいてる、プチカシマさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。どうもこんばんは。こんばんは、百田直樹です。こんばんは。いやもう本当にありがたいです。僕の中でも、はい、上半期下半期をここに来て、石田さんとお話しするっていうのが、一つのけじめのつけ方。ありがとうございます。でなんかこう久々さんとお話するときって、はい、百田直樹がなんか面白いことをやり出しますよね。そうですね。この間だからちょうど本を出してた時なんですよね、百田さんが。ああ、純愛でしたっけ。そうですそうです。はいはいはい、はい、こうやっぱりやってくれますよね。なんかもう今百田さん問題ってのはしかしもっと問題なのは文化現実本進会を、こう青年局をやったっていうね、青年局のやったっていうのはちょっと問題っていうのと、あと大西秀夫議員ですかね。大西秀夫さんっていうのはあの人は何なんですかね。なんか、いやだから僕はめちゃくちゃですね、あの件に関してはまだその久田さんのその東京ブレイキングニュースっていうところで、ちょっと角度を変えたことしか書いてないです、っていうのはやっぱりあれだけ大元がもうネタみたいな感じをやると、どうこうさすってもなんかね、本元の方がインパクト強いですから。そうなんです、確かにわかります。だって、マスコミを懲らしめなければいけないと言った後に、先週の木曜日ですか、で昨日また国会で記者に囲まれて、いやそんなことを言うわけないじゃないか、そんなこと一度も言ってないよって、もう本当にお前たちは端折って切り取って、でそういうお考えはでもお持ちなんですかって言ったら、懲らしめたいと思ってるってまた言ってた、懲らしめるって発想がすごいですけどね。そうですね、まあ今日は今回は鳥越さんが招いて、なんかちょっと鳥越さんがそういう懇親会っていうかなんか招かれて、あの発言は危険だっていうふうに言ったらしいですけどね。だから懲らしめるもあれですけど、僕気になるのが働きかけてほしいって、働きかけても人頼みじゃないですか。そうですよね、そうそうそう、自分で圧力かけろよって感じですよね。そう、まあ、確かにやるんだったら、経団連に働きかけてもらってみたいな、そういうこと言うじゃないですか。広告出すなってのはひどいですね。発想がすごいですよね。発想がだからあれ基本なんかそのあれですよね、だいたいここ10年ぐらいなんかの番組、気に入らない番組があったら、みんなでスポンサー、テレビ局じゃなくてスポンサーに抗議入れようよっていう、そのクレーマーの発想と同じなんですよね、やり方。そうそうそう、まあ反論とかじゃないんですよね、その言論で対抗しろって書いてありますけど、普通言論で対抗するんですけど、広告なくすとか、もうその企業の発想というかね、そうですよね、政治家ってやっぱ対話はしなければいけないんですけども、反論とかしないといけないんですけど、これすごいですね、あの発想はちょっともうよくわかんないな。いやあれはだからまあね、勉強会ってだからもしかしたらアホが集まるから勉強会なのかもしれないですけど、でもなんかすごい劇的ですよね。はい、何の勉強かって、まあでも百田さんで、しょうがないかなって気はしないでもないですけど、ああいう発言するのはあの人はもうああいう人ですよね。でしょうね、多分ね、あんまり考えてなくて発言したのかなっていう感じがするんですけど、問題は本当に自民党の方だと僕は思いますね。青年局長って確か前は小泉進次郎がやってたと思うんですけど、今はあんな低たるくかみたいな感じになっちゃって、だから実は自民党青年局を分析したなんか本とかも、ああそうですか、去年新書に出てたんですよ。ほうほうほう。でそれを読むとすごく面白くて、要は青年局っていうのは、エリートじゃない、元はといえばですね、浜口さんがいた頃とか、エリートじゃない地方で、例えば竹下登さんが県会議員から這い上がってってっていう、そういう地方の、でもなんかこう、いつか東京に行ってやる、国会議員になってやるぐらいの人たちが集まって、そこで救われてたところなんですって。エリートっていうのは最初からエリートですから、そんな青年局とかいなくてもいいじゃないですか。で、そこの叩き上げの場だったんですが、いつの間にかそれがちょっと変わってた。ただ、青年局の、歴代の局長を見ると、大体総理大臣になってるんですよ。なるほど。そうです。それを小泉、何でしたっけ、息子。進次郎。進次郎はもう、まあそうですね、就任しても辞めてるんですよ。そうなんですか。だからもう、安倍さんかなんかもそうですよね、そこ入って。あ、そうです。はいはいはい。で僕もだから自民党青年局じゃないですけど、自民党本部に、ちょっと
たまにお邪魔するんで、うん、電話してももう今出ないですね。あ、出ないですか。うん、出ないです。留守番電話になって、まあ向こうからかかってくるんですけどね、たまにね。うん、だからちょっと今あとだから危機感を抱いてるんじゃないかなというか、あと政治ジャーナリストの間では、うん、まあ、安倍政権末期じゃないかみたいなことをありますね。はい、いやだからもう言ってみればなんかこうツッコミを許さないというか、はいはい、ツッコまれたくないっていうことじゃないですか。で相手には野次を言うっていう、はいはい、そうそう、なかなかこうピリピリしてますよね。野次あたりからちょっともうやばいんじゃないかなとかいうのと、うん、ただその次がいないっていうかね、うん、あとまあ、安保法制もそうなんですけど、うん、が一番そうなんですけど、うん、次はいない。安保法制でもうちょっとやばいですよね。沖縄でもちょっとケチつけられるの、うん、ヤジ飛ばされたとかね、うん、ありまして、であとまあ今回もそのちょっと大事になったじゃないですか、懇親会の発言で、はいはいはい、うん、次がいないっていうの、僕まあ親父ジャーナルって言って、うん、まあ、世の中に出てる新聞とかタブラウジとかスポーツ紙とか週刊誌とか、まあ、あらゆるものをこう読み比べるのが好きなんですけど、はいはいはい、最近週刊現代か何かが、安倍さんのオフレコはこんなこと言ってたみたいな、まあ、今もどっかで見れるんですけどね。ほうほうほう。それで将来的にはその稲田さんでしたっけ、あ稲田さんか、あれも自分の後釜にのこれ本当だったの、これすごいこと、稲田さんがいたか、これすごくないですか、はいはい、日本初の女性首相みたいな感じですけど、稲田さんですよ、稲田さんか、稲田っていうことをオフレコでどうやら言ってたと週刊現代書いてるんですけども、週刊が、はい、まあ週刊だったら結構信憑性というか、稲田さん最悪ですよね、最悪するって。あ、ただそうですね、稲田さんサラペイリン的な、稲田さん好きなのは、うん、本当にゴリゴリの右の人たちが好きですからね。ゴリゴリっていうかその団体が好きなんですよ、その右の団体の人は大好き、右の団体の人が大好きです、稲田さんを大好き、大好きです。僕にも言ってましたけど、僕俺はな稲田さんとかいいと思うんだよなとかなんか言ってましたですけど、で、あれですよね、メガネの、産地で、うん、で、メガネとかをこうね、いろいろフレームを持ってて、うん、それだけですよね、多分多分それだけだと思うんですけどね。なるほど。でもすごくないですか、稲田さん自体もすごいですけど、それを後継にしようって、もしですよ、うんうんうん、それをオフレコというのが本当だったら、はいはいはい、その発想ってなかなかないじゃないですか、うん、まあそれで日本会議ってずっと出ていければ、日本会議ポイントなんですよね、はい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 、何でもそうなんですけど、やっぱり日本会議をちょっとサンクチュアリというか、うん、なかなかこう、まあ、実態は分かってるはいるんですけど、うん、明治神社本庁、はいはい、明治神宮の神社本庁をここに、うん、主体としたっていう感じなんですけど、うんうん、まあ、日本会議を誰が推すかみたいな感じで結構ちょっとあれですよね。ただこれだけちょっと安倍さんの色が強い時に、うん、で支持率もちょっと下がってる時にちょっと安倍さん色消したいんだったら、うん、谷垣さんとかね、そういう、そうですよね、うん、だからそういう、だから僕は本当に何でもそうなんですけど、一強よりはやっぱり対抗とかいた方が見てて面白いじゃないですか。はいはいはい、でそれがないと、うん、昔だったら本当に別に昔の自民党がいいとは僕は思わないですけど、はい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 、ただやっぱり今回のあれだって浅生だって出るなっつっても、いやいや俺は出るよっていう、ちょっとそういう気骨のある人とかいたはずじゃないですか。はいはい、そうですよね、いろんな人いたんですよね。で安倍さんがこれだけ言ったら、まあよく言われますけど、野党より党内のなんか派閥が仮のなんか、確かにお互いね、うん、政権取ってたっていうのですごく緊張感はあったと思うんですけど、うんうんうん、今やっぱりそういうのね、うん、ないじゃないですか。ないですね、うん、だからいやないからない、その変わったことがだからその象徴として、うん、マスコミを潰せってやつですよね、うん、沖縄、うんうん、潰せとかあれがそうだ、ちょっと象徴的だなと思いましたけどね、うん、だから僕は本当よくタカ派ハト派って言われて、特に別にハト派とかには何の思い入れもないんですけど、自民党ハト派とか、うんうんうん、だけどこれだけなくなると、はいはい、ハト派はどこに行ったのかっていうのはちょっと気になりますよね、うん、いわゆる宏池会っていうんですか、だからこの宏池会の流れで、はいはいはい、この間実はだからその何でしたっけ、はい、同じ日に小林義則を呼んで、いわゆるリベラル派っていうのは会議を勉強会をやろうとしたのが、はいはい、開催すらできなかったってことですよね。なんかそっちの方がすごくすごいですよね。まああれはあれでああいうね、うん、政策研究会もなんか、うん、特殊だと思うんですけど、うん、それをこうもうやらせないっていう方がなんかすげえもんなんか確かに
気持ち悪いな。気持ち悪いですね、うん、もうちょっとなんか昔のっていうか自民党って多様性があったじゃないですか、うん、一応ね、いろんな人がいたんで。だけどすごい時代ですよね。なんかその百田さん OK で小林芳則はダメっていう反対じゃないの。小林芳則はちょっとダメっていう、うん、政権に文句言うからみたいな。あ、まあ確かにそれ別に文句言ってもいいじゃんと思ったら、ね、いや本当そうですよね、うん、でしかもそんなの中心すれば小林芳則は黙ってないに決まってんのに、そこまでなんか読めないんですかね。そう絶対騒ぐに決まってんじゃないですか。だってそれは多分、いや、あの小林芳則呼んで、うん、あの なんかこうスキューで寄せた方が、うん、まあ、自民党にとってはあのむしろそれの方が、うん、なんかこういい代わりになんかこう言ってくれてるみたいなね、うん、はい、あの批判も強要するみたいな、はい、でもそれがダメなんですね。ダメなんです ね、ちょっと、うん、安倍さんになってからと思いますよ。あ、なってからってのはちょっと違うか、違うかもしれないですけど、あの色を払拭するのは本当ね、多分ちょっと、まあでも安倍さんの次って言われても、あと民主党なんか絶対みんなね、アレルギーがありますんでダメだから、まあ、次第3局になるんですけど、第3局って言ってもあの始まるんですよね。もう言葉がもうあれですよね、安倍さんも当然もう早く言えよって、あのヤジもひどいですけど、じゃあ、はいはいはい、そのこの間も民主党でなんか今度民主党が政権取ったら、うん、あの官僚をなんか全員こう何でしたっけ、首にする、うん、思い知らしてやるみたいな。お互いも言葉が強すぎて、そこにまた百田直樹じゃないですか。そうですね。なんかもうちょっと普通に喋ってくる人いないのかなと思いますよね。いやいや、もうあの政治家って言葉を大切にしなければいけないなりわいじゃないですか、うんうん、あのなのに、うん、大事に全然してないですよね。 そこでまた橋本さんとか言葉の強い人がまた控えてるわけでしょ。そう、うん、だからそのね、昔吉田茂がバカ野郎って言っただけで解散されたような職業、うん、あ、職業というかそのね、が政治家じゃないですか、うん、それ言葉もちょっと大事にしてほしいですよね。だから逆に言えば、うん、ある程度今強い言葉言ってもなんかそんなに一発で政権がひっくり返るとかそこまでもうならなくなっちゃったってことですよね。はいはいはい、そうですね、うん、それなんかすごいなと思うんですけどね。確かにだから怖いな。次がいないとかそれはもう自民党の都合で別にどうでもいいんですけど、うん、はいはい、ただやっぱり見てる方としてはなんか誰か出てきてほしいですよね、うん、なんか対抗軸というか。そう別にそれは党内でもいいし、ね、野党でもいいんですけど、はいはいはい、まあその鳩高派のね、あの言葉でもいいですけど、うん、あんまないですよね。だからそのよく、うん、あのマスコミもそうなんですけど、どっちかというと保守の方が今あの保守言論の方が強いですよ、やっぱり。マスコミもそうですけど、ただなんか、百田さんが本当に保守なのかって言ったらすごく疑問ですよ ね、なんかね。百田さんって放送作家だったですよね。放送作家ですよね。あのどっちかというと芸能界寄りですよね。はいはいはい、どう見てるんですか、あの柏さん。いやなんか多分その僕百田さんの本ってあの1冊だけ読んだんですけど、ああファイティング原田さんのドキュメントを書いてノンフィクションを書いているんですよ。何ですかタイトル忘れちゃったんですけど、うん、ありますあります。それがめちゃくちゃ面白いんですよね。あ、そうなんですか。へえ。であと、あ、そっか、純愛も読んでますね。あ、純愛か。で純愛も半信半疑で本当かって言いながらやっぱりねはい、はい、一晩で読んじゃうんです。だから筆の力ってのは本当にすごいんだと思うんですよ。そうなんですね。そこは僕は絶対認めなくちゃいけないと思う。なるほどなるほど。今ね、一人をこう否定するとなるともう著作から何か全部こう、はいはいはい、否定しちゃう流れもあるじゃないですか。はいはい、そう罵倒するみたいな。そうですね。だから A のゼロとかそっちの小説は読んでないんですけど、うん、少なくとも僕が読んだのファイティング原田のノンフィクションと純愛は今一気に読んで、はいはい、あ、この人やっぱりだからこそ、うん、ベストセラー、ややこしいんだなと思いましたね。これだけのこう筆の力っていうか言葉の力がある人が、うん、ね、喋るとあなた喋るとそれはやっぱり強いなと思いますよ。まあ、そう。あとね、そう、あの百田さんと、あとね、ちょっと、まあ、忘れないうちに言っておきますと、その写真がフライデー出た、あのシャドウキャビネットみたいな、はい、並んでたやつですよね。ね、いや、健二さんと秋元さんがメインで、ね、うん、いて、うんうん、で後ろに誰がいたのかな、フライデー乗ってました。なんか若い、はいはい、なんか、あの、ね、IT の IT 系の人ですよね、はい。あれもあの映ったり別に安倍さんと飯食うのいいんですよ。はいはいはい、あと対談したりとか、はい、あの僕の知り合いの、まあ、名前出さないですけど、はい、その有名なジャーナリストだって、うん、そういう人たち飯食権力者と、ね、うんうんうん、飯食ったりとかしてますよね。うんうん、あのでそこまではいいんですけど、別にそこを非難してるわけじゃないんですよ。あのシャブとキャビネットみたいな写真が出せんじゃねえのって言ってるんですよ、ね。ダサいですよね。なんだよ。そうだから今なんか格好悪いなと思って。ちょっとこれもだからこう見ててあれって思う瞬間もあって、うん、
例えばその安倍さんがそのマスコミとご飯を食べて、はいはいはい、もうそれだけで怒ってる人いるんですけど確かにいる、うん、ご飯を食べて別にいいと思うんですよ、ね、僕は全然 OK です。それ、 OK、 それで、うん、それで何かこうね、うんま、巻き込まれたらっていうか、うんうん、あのいいように利用されたら、うんうん、問題ですけど、はい、むしろそれで、うん、対安倍に対して厳しいことがあったら、うん、その人は逆に本物じゃないですか。そうです、そうです。だから例えば安倍さんがいて、うん、まあ僕は言って、うん、まあなんか誰でもいいんですけど、でそこでこういう写真撮っても別に僕は全く問題ないです、うん、そうですね、こう乾杯でもいいんですけど。で変な話、うん、食事をすることで初めてその人がどういう人かっていうのは、うん、やっぱりそのためのチェックって多分ジャーナリストとかだったらやっぱり見たい、知りたいですよね。はい、見たいし、全然、うん、であの例えばフィクサーと言われてるような芸能界の人、うん、とか、うん、あの暴力団とかも、うん、まあ飯食ってる人がいるわけですよ、ジャーナリストでもね。はいはいはい、写真撮られても別にいいんですよ、うん、書けば。だけどそれダメなのが、うん、シャドウキャビネットみたいなあれが、もうあれはねえだろっていうかな。どれだけレベルが違いますよね。どれだけこびてんのって話なんで。それもあの写真付き合っちゃう。そう。方もダメですよね。だって、まあ、僕もツイッターで書きましたけど、うん、タレント帝国っていう本を書いた竹中朗さんっていうのは、はいはいはい、当時はもう昭和40年代50年代ぐらいの鍋プロが全盛期の頃にインタビューしてるんですけど、うん、そのインタビュー風景も写真撮ってるんで、うん、そのぐらい別にいいんですよ、うん、なんか飲んでんだか食べてんだか分かんないんですけど、そこまではだからいいんですよ。竹中朗さん、そうですね、でね、やってますけど、むしろ知りたいからこそ近づくわけで、はいはいはい、だから全然別に問題ないんですけど、うん、で、健丈さんがその、うん、ゼッカの仕掛け人なわけじゃないですか、うん、でそのゼッカの仕掛け人とか、うんうん、あとあるいは出版界の仕掛け人とか、うん、あとそれどころかその芸能界も、ま、うん、あの、うん、の人脈もあると言いつつ、うん、でフィクサーって言われてて、あのフィクサーがそれかみたいな感じで、なるほど、ちっちゃいなと、なんだフィクサーってこれこんな感じ、もっと僕ね、もっと僕ね、あの怪物かと思って、僕フィクサー OK なんですよ。OK なんで、フィクサーの方がむしろ近寄ってくる感じだったのが、そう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 、フィクサーが近寄っててどうするんだって、フィクサーじゃないんだと思って、対価持ちじゃんと思ったんですよ。もっとフィクサーってのは福本邦夫さんとか、うんうん、まあもう有名なの小玉芳生さんとかね、はいはい、一回はして福本邦夫さんには僕選択出版にいた時に連載されてたんで一回はしたかったんですよ、うんうん、つまり総理大臣さえもの人事さえもその口を出せるようなのがフィクサーだと思いますし、うんうん、決して僕あの否定しないんですよ。そんな化け物がいたら僕入ってみたいですもん。だからそういう意味ではフィクサーって今はいないってことですか。本当にいないでしょうね、昔からの流れの、はいはい、小玉芳生とか四つ本吉高とか政治家の方がビビっていっちゃうみたいな、いっちゃうみたいなとかはいないってことですか。いないですよね。だからそっち側も今人材不足ってことですか。そっち人材不足ですよね。でもがっかりしたもんな。だもう本当にそのゼッカの仕掛け人だろうなんだかいいんですけど、はいはい、仕掛け人は仕掛け人でいいんだけど、うん、ちっちゃいなと思って、うん、あの写真見て、うん、なんだいなくなっちゃったっていう感じのがっかり感のがすごい、あの評判はすごかったんですよ、うん、やっぱり僕会ったことないんですけど、うん、幻想というか聞く噂は、はい、そうです。だから、うん、出版業界の間でも本当に会ったらすごいよと、うん、あの怖いよと、うん、もう圧倒されるからっていう、いうぐらいだったんで、もうちょっとへえ一回会ってみたいな、でドキドキしたいな、ちょっとビビってみたいなってあったんですけど、はいはい、あれ多分ビビんないですよ僕絶対。あ、うん、まあまああの写真見ちゃったらそうですよね。あの写真見たら断りますよね。フィクサーだったら、フィクサーだったら断る。いや自分のイメージ壊れるからやめてくれって絶対嫌ですよね。絶対こうやって立たないでしょフィクサーだったら。いやいやあれ、ね、むしろこういう感じのね、そうですよね、安倍ちゃんみたいな、俺が真ん中なら。そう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 、横にいてどうするんだって話ですよね。で秋元さんはもういいんですよ。あ、多分そうすることでしょ、うん、あの人は、まあそうでしょうね。調子に乗っちゃってるか分かんないんですけど、うん、あれだからフィクサーでは僕は秋元さんは別に仕掛け人だと思うんだけど、うん、フィクサーじゃないんですけど、うん、なんで芸能界も仕切ってるみたいな感じの人がね、繰り返しになっちゃうんですけど、はい、誰ですか、聴導員さんは違います、僕は違う、またあのフィクサーではないです、あの人は右翼でもないですね、うん、お金を持ってる人です。いやだから本当にね、僕は別に安倍さんのためにも対抗とか、はいはいはい、なんかこうドキドキさせるライバルみたいなのが出てきた方が面白いと思うんですよね。いいですよ、いないんですよね絶対。そうじゃないですか、はい、その方が緊張感があって盛り上がるじゃないですか、はいはいはい、さんでもないしな、うん、そうですね。だから本当はその宏池会系のみたいなね感じの人たちがこう、それはいい具合の自民党だったのかなみたいな、うん、あったんですけどね。だから結局もう自民、うん、政治家とかを辞めた自民党 OB とか長老とかしか今元気がないんですよ。だからそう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 、ちょうど1年前ね、これ朝日新聞で野中さんが安倍さんの批判をしだして野中さん懐かしいですね。でちょうど、はい、あの時石破茂が、はい、あの内閣改造で、
やりたくない、ね、幹事長辞めたくないみたいなのがあって、はい、僕いろいろ政治記者の方にも聞いたら、はい、本当その理念とかじゃなくて、はい、もう本当にトップになりたいんだったら安倍さんのライブになりたいとか、もう本当お互い仲悪くても長老とかね、うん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 、絶対意見合うわけないじゃないですか、うん、石破さんとかとか、そうですね、はい、野中さんとか、はいはいはい、でもそこは大逆転で手を結ぶぐらいの、うんうんうん、なんか度量というか、はいはいはい、ずるさを見せた方がいいのにみたいなことを言ったら結局何もなくて、でもまた最近今度山田が出てきて山田がなんかちょっとかっこいい感じになってるんですよ、安保法制このままこんなやり方でいいのかみたいな、まあ、あと竹村正康さんとかそういう、あ、いた、まあ、おじいさんしか元気ないじゃないですか、ちょっと出てきたんですよ、その辺の人たちが出てきましたよね、うんうん、そうなんですよね、であと古賀さんとかね、古賀さんかなんかは多分あれなんですよ、去年の今頃の段階では小渕さん、はい、ああ青木さん、え、青木さんか、小渕優子 の、うんうん、後ろについてた人がいて、小渕優子がああなったから、あ、おじいさんたちどこ行っていいか分からない状態なんですよ。なるほどなるほど、立てる人がいなかった。亀井さんね。あ、亀井さん、そう、そうなんです、だから僕は妖怪ウォッチってこういう意味だって書いたんですけど、そ う、 そうですね、そう、じじい、本当にあの人たちじじいしか元気ないんですよ。亀井静香さんと、はい、山田区さん、古賀さん、はい、竹村正義さん、はい、まあ元総理とか、あとは元総理候補みたいな人たちが、そうですね、ですよね、派閥の長だった人たちですよね、がなんか元気になってきちゃった感じ。そうですね、だから小沢一郎って書いてありますね。小沢さんは相変わらずなんかもうわけわかんないですね、もうちょっともうわけわかんないですね、もう終わってますよね、何をしたいのかわかんなかったんで、はい、昔はこうなんか自民党を壊して、はいはいはい、新しい二大政党を作ろうっていうその大きな目標があったんですけど、今あの貯金がでかかったですね、うん、自民党の非自民の連政権を作った立役者で、うん、小沢がなんか地下に潜ってるとなんかやってるぞみたいな幻想で、もう20年ぐらいご飯食べてるような感じがするんですよ、うん、そう確かに。そしたら山本太郎と明るい仲間たちですからね明るい仲間たちじゃないか、山本太郎と仲間たちになっちゃったんですよねあれはものすごい幻想破壊ですよね、破壊しましたね。山本太郎が悪いってわけじゃなくて、山本太郎じゃない人の方が良かったですね、小沢幻想をだったら、いや、くっつくないんですけど、もうちょっと違う人の方が意外性が、山本太郎かみたいになっちゃうんですよね。そうですね、ただまあ僕の大好きな日刊現代はもう毎日怒ってるんですけど、小沢一郎だけは未だにこう、あ、なるほど、期待してますね。あ、マジですか。小沢動くってこの間見出しがありましたね。そうですか必ずもう小沢が安保法制に対して動いたみたいな。なるほど、本当現代って自民党も民主党も全部切るから、見ててすごい面白いんですけど、うんうんうん、小沢一郎だけは審判なんです、はい、絶対いい。そうなんですか、はい、そこが現代史上の面白いところで、なんかまだこう幻想とか夢を持ってるんですね。なんか反権力の象徴みたいな感じに思ってるんですかね、師匠、はいはい、はね、うん、そうですね、うん、だからそこら辺でね、ただまあだからそうなんですよ、だから安倍さんが今年の9月自民党総裁選ね、このまま行ったら安保法制がまた国会で延長だから、うん、無投票で、うん、みたいな、うん、いや、そこはちょっと面白くしてほしいですね。そうですね、うん、はいはいはい、あ、久田さんに国立競技場のこと、それ後で、はいはいはい、後で語ります。国立競技場のことは僕ちょっと今本当に一番こう追いかけてるんですよ、うん、そうで、記事面白かったですよ。やっぱりあれはやっぱり森喜朗問題だと思うんですね森喜朗っていう人は多分直接会ってこうやってお話ししたり、はい、お酒を飲めば本当に面白くて多分虜になっちゃう人なんだ、多分人たらし的な、でそういうおじいさんでいいんですけど、うん、それがいまだに相変わらず公のトップに立ってるっていうのが、うん、確かに。で、なんだったらラグビーのラグビーのワールドカップやりてえからっていうので今こうなってて、はい、あれって多分、いや本当そう思うんですよ、あれ。あれって2020年問題じゃなくて2019年問題なんですよ、はいはい、そこから全て始まってるから、はいはいはい、1年違えばだいぶ違うじゃないですか。そうですね、2019にワールドカップですかね、ラグビーね。そうです、そうです、だってあのデザイン決まった時って東京五輪決まってなかったんですよ。そうですよね、ラグビーのワールドカップしか決まってなかったんですよ、はいはいはい、だから森喜朗としてはあそこでこういう派手な、はい、もうラグビーので8万人ぐらい必要なんですよね、うん、あれ決勝準決勝ぐらいで、あのラグビーですか、ラグビーのワールドカップ、今までの通例でいくと、あ、まあ、そ、あ、ワールドカップはそうですね、はい、はいはい、ワールドカップはだからなくてもいいんだけど、はい、できればそういう巨大な立派なものでやりたいっていう、そこから始まって、はいはい、であのデザインを選んで、はい、風呂敷広すぎておかしくなったっていうのが
そうですね、東京五輪の話じゃないんですよね、実は。うん、でもまあ東京、今もあれですもんね、東京パラリンピックオリンピック、はいはい、組織委員長、うん、で日本、ワールドカップ協会名誉会長かなんかだったんですよね、会長が降りてね、確かね。まあ、これ実は僕は朝日新聞のウェブ論座にも原稿書いたんですけどね、はい、本当だったら、日本でラグビーの中でそう盛り上がるのっていう、そのね、やっぱそれは無理やり感がちょっとありますよね、ちょっとね。でもまあ一応日本ランキング結構ランキング上なんで、まあ分かんないでもないんですけど、まず久田さんからして森喜朗ってのはラガーマンでいいんですか？ラガーマンじゃないでしょ、あれあれ2ヶ月で辞めてるくせにラガーマンズラすんなみたいな、すごい、もうラグビーといえば森喜朗みたいな。やそれラグビーをやってた人はどう思ってるのかな。いや全然途中で辞めたやつはラガーマンと認められてないので。2ヶ月しかやってないんですか？いや半年しか分かんないですけど、それぐらいしかやってないんですか？はい、それはラガーマンと認められて、僕も明大中田の OB 会ありますけど、途中で辞めたやつは呼ばれてませんから。はいはい、呼ばれないです。それはもうラガマンじゃないです。だからパスの仕方もあいつって言ってた。あ、彼はパスの仕方も、パスの仕方とかね、スクリューパスとか多分できないと思います、ね。だってあのおじさんのおかげでもう2000億、3000億になってるわけですからね。はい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 、そうです。それについても時系列で、そう2000億、3000億か、あ2000、なんかそうですよね。この間は2520億で、はいはいはい、ただそれで終わるわけがないっていう。で実際森喜朗も、3週間ぐらい前の朝日新聞で、やるとなったら3000億4000億かけて立派なものを作ればいいじゃないですかって。しかしそう、3000億しで、一体面倒くさいんですね。だから、うん、あの景観、景観っていうか、その景観ってその景色のことですけど、うん、はいはい、あの秩父宮とはその、まあ、神宮と国立球場あるじゃないですか、はい、で帰り道とかって、まあ、冬寒いながらここに来て、はい、で青山通り行く時のそのイチョウ並木とかって、うん、本当にこの世のものとは思えないほどすごい景色なんですけど、うんうんうん、だから世界でも珍しい、あとはもう大きな球場を作るとなると味の素スタジオとか、はいはい、日産スタジオになるとちょっと遠くなっちゃうじゃないですか、はいはいはい、青山にあんなね、スポーツ競技場、施設があるところってもうない、うん、国内でも、あ、外国でもないんじゃないかなっていうぐらいね、うん、すごいいいところなんですよね、うん、で再開発で、まあ、秩父の水をまず潰して、はい、あれからなんかややこしいんですよね、うん、次に、国立競技場、ラグビーをそこでやって、国立競技やって、でそこでなんか新しいものを作る間になんか国立競技場を建て直すみたいな感じの感じですよね。だから3000億もかかっちゃうみたいな感じ。だからこれ僕は国立競技場ウォッチっていうのはその流れを今最近僕本当に森喜朗しょうがねえなと思って、はいはいはい、でもこの面白いおじさんがいまだにトップにいるからこんなややこしいことになってるんだと思って、いろいろ時系列でこう矢島コンチを見てるんですけど、はいはいはい、そうすると面白い、これ後半で言った方がいいのかな、あ、後半で、はい、後半で、だって森ね、ずっと見てるじゃないですか。そうですそうです。さっきの話聞いてちょっとそれ後半の方がいいと思いますよ。後半の方がいいですよね。まあ彼もちょっとフィクサーっぽいですけどね、はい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 、動きがね、動きはフィクサーっぽいですけど、でそれを森喜朗ってキーワードをはめるとあれって、例えばその僕が読んでる親父ジャーナルとかの、はいはい、多分これヨタ記事だろうなとか裏付けのないただの噂だろうなっていうのがカチッとはまる瞬間の大ネタがあるんですよ、うん、自分のメルマガで書いたんですけど後半にいた方がいいですね、はい、これそうです ね、はい、その方がいいと思いますね。これすごいですよ、そうなると森喜朗ってキーワードをはめると、うんうん、あれこれもしかしてそういうことじゃないっていうネタがあるんです。鹿島さんが食いつくと結構もうずっと食いつきますよね、はい、一つ の面白い人物を見つけるとずっとこう追ってきますよね。そうです。あとこれは別に今この時間でも言っていいと思うんですよ、はいはい、前半でも、はい、猪瀬直樹問題って結局何だったんだろうっていうのが今ちょっとざわっとするんですよ。ざわっとしますか？確かにあの人5000万カバンに入れられなくてすげえ格好悪くて記者会見でも確かに二転三転しておろおろして、はい、僕はやっぱああいうね、だって東京都のトップがこういうあんなことでおたおたするっていうのは僕はやっぱりやめた方がいいなって、そういう意味でですよ、はいはい、やっぱりスキャンダルとかどう乗り切るのがその通り、ね、政治家だと思うんで、その通り、その通りですね、もし天変地異が東京に起きた時、はいはいはい、あんなおたおたしてでカバンに入らないとかこれもうあの時点でやっぱりやめてもらってよかったと思うんですけども、はいはいはい、で当時そういうのも散々ネタにしましたけど、はいはいはい、考えてみると森さんが、はい、その東京五輪のトップになった時って去年の1月なんです。ああはいはい、猪瀬さんが辞めて、ああ、はいはい、都知事が空白の時だったんです、はいはいはい、でその前を改めて調べてみると、だから猪瀬さん、皆さん本当思い出してほしいんですけど、2013年一昨年の9月に IOC の総会で、
あのおもてなしで猪瀬さんもあの、ね、プレゼンして、はい、で東京に決まりましたよね、はいはいはい、一昨年の9月までは猪瀬さんは絶頂だったわけですよ。なるほど、で12月になって突然あの5000万の話が出て、あの絶頂のプレゼンから4ヶ月後にもう辞めてるわけですよ。でその間じゃあ何があったかってこの間探してみたら、はいはい、2010あのプレゼンから1ヶ月後の10月に東京五輪決まりましたよね、はいはい、決まってじゃあ今度じゃあ大会の組織委員長を決めなくちゃいけないっていうんで、そこで安倍さんと官邸サイドが、うん、じゃあもうラガーマンのもうスポーツ界に尽力した森喜朗さんをってあのその時にもう名前を出してたんですよ。なるほど。ところが、はい、猪瀬さんはそれを蹴ったんです。で不愉快で、うん、あのそんななんで官邸サイドで決めるんだ、あそっか、なるほど、僕が決める、なるほど、で森喜朗さんには反対だみたいな、これ、うん、本当今でもネットを探せばあのスポニチとか普通に出てきますから、あの、うん、猪瀬さんが森庵に対して不快感を表明する、ちょっと鳥肌立ちましたよ少し、うん、これだから別にそうその行間を読むと、うん、ね、マジっすか、あながち何があったのかなって思うんですよ。はめられた、だから僕ははめられた説っていうのは意外とですね、はい、意外とあるんじゃないかなと思うんです、うん、なるほど。だって9月に絶頂だってで10月にその絶頂の勢いで、うんうんうん、あの大会の組織委員長僕が決めますって、うん、まあまあまあ有頂天になってた人ですよね、うんうん、それがスキャンダル発覚していなくなって、うん、去年の1月ね、うんうん、でしかも舛添さんはいろんな本とか資料とか読んでみると、うんうん、都知事選にあのもうだから東京五輪であの決まる前の7月ぐらいに都知事選に意欲を見せてる感じ、うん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 、あるんですよ、ね、あ、なるほどね、だからそれはもう勘ぐったらもう切りないですけど、ね、いや怪しいですね、だから僕そこら辺はあると思いますよ。犬さんってそういう根回しとか多分できない人だから、うん、なんか踊らされて感じありますよね、うんうん、ですぐ調子乗っちゃうじゃないですか確かに、いやだから変死体で見たり見つかないよ、親父ジャーナル呼びくたまに親父ジャーナル呼び比べると、はい、あれっていう瞬間が あるんですよ、はい、うん、そういえばあの時猪瀬さん森さんの案を反対してたなってこの間思い出したら、はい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 、そうなんですよ、なるほど、うん、あの急ので確かに猪瀬さんは僕はやめてよかったと思うんですよ、あんな振る舞いしたら、うん、まあまあ、東京にもし地震が起きたら誰もリーダーがオタオタしたら信用できないじゃないですか、確かに確かに、だからいいと思うんですけど、はいはい、でも一方であのスキャンダルそういえば急に出てきたなっていう、あ、まあ急かも、確かにありましたね、だからもしかしたら出てきたのが急で実は5000万うんぬんっていうのは当然最初からいつでも出せるカードだったって思うと、なるほど、なるほど、ちょっと取っておいて、そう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 、いざとなったらお前、うん、だからここら辺の流れをね、どなたかちゃんと取材してほしいです、はいはいはい、だから今多分猪瀬さんって暇だから、そうです、ね、結構喋るんじゃないかなと思うんですよね、あ、なんかもう政治家を引退宣言して作家宣言になってますよね、確かね、青木治さんは多分受け取る場にいたっていう話もありますし、青木さんがですか、はいはいはい、マジですか、受け取る場にはいな、あ、いたのはそうだ、いたのは木村さんこさんか、ごめんなさい、木村さん、間違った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 、青木さん、青木さんは青木さんじゃないわいたのはつい知り合いだからちょっとそうですね、ごめんなさい、間違えました、木村さんでした、木村さんでした、青木さんいないよ、青木さんだったらすげえフィクサーですけどね、青木さんは実はフィクサーだったっていう、ごめんなさい、間違えました、すみません、木村さん、そうですよね、うん、だから木村さんっていうのも、だから石田さんもいろいろ詳しいんでしょうけど、はいはい、面白いですよね、だからこの間の鳩山さんの、あれはね、ウクライナでしたっけ、行った時に、はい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 、鳩山さんが誰を連れてったかっていうのを見ると、はい、右と左を連れてってるんですね、はい、あのインサイダー編集の高野はじめっていう人と、あ、そうそう、まあ、あの人はもともと鳩山さんのブレーン的な人で、一水会 の、うん、でもそれはなんか言ってることは分かるんです、一水会 の木村さんというのはあれですもんね、はい、あのね、それをね、あ、それはじゃあ後半に話します、これね、もう大問題になってるんですよじゃあすみません、それこそそれを面白い、ちょっと書いておこう、はい、後半にこれじゃあ僕が聞いた、それかクリミアですよね、その言ったのはね、そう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 、はいはい、あ、大問題になってる、これじゃあまた怖いです、怖いですか、じゃあ怖いな、いや別に、じゃあ明日ロフトプラスなんで、ああそれでも行くなロフトプラスの方が怖いですかね、じゃあ、 終わった後すべてじゃあでも多分こタクシーの中で聞きます、はい、でもこちらの会員の方は多分リツイートとかしない人なんで、多分、そうですね、じゃあこれ後半で、はいはいはい、ちょっとうわ面白い、僕の中でちょっと今話しちゃいけない問題って2つぐらいあって、はい、
その中の一つですね。それはじゃあもう話しちゃいけないですね。いや、もちろん鹿島さんに話しますよ、うん、ありがとうございます、署内でありがとうございます話しますけど、いやー、うん、いいなー、ああ明日明日行ってきますから、明日はね、何時からでしたっけ、明日は7時半からロフトプラスワンで、はいはいはい、僕と北田さんに、さらに須田慎一郎さん、うん、で、あと畠山道義さん、さん、はい、もう何でも濃いこと聞けますよ、うん、はいはい、まあ、まだずっと引きずってるけど、全国寿司連のね、陰謀を暴いた須田さんですけどね、はい、そうなんです、はい、あれ明日は明日でまたそこでしか聞けない話もあると思うんで、はい、まあ、酒も入るんで、ちょっとペラペラペラ喋って、それはでもノーツイートですね、はいはい、あそこはちょっとノーツイートの寿司連は良かったですけど、寿司連は良かったですね、それこそ大西秀夫とか来ないですかね、なんか石崎店長とかブッキングしてくれたら僕は見直すんですけどね、あの人何もしてないですね、多分任せっきりなんで任せっきりです、はいはいはい、誰が来ねえかな、だから、ですよね、ちょうど今年の都知事選の、あ、去年か、都知事選の時の、はい、なんかこうインディー系候補が来た時は面白かったですね、あれは面白かったですね、あれ本当一人ガチな人がいて、そう、ね、あの N さんという人がいて、 N さんという人が本当に人の話を聞かないで自分の主張ばっかりって久田さんがもうしまいに切れたっていう、はいはい、僕もね知らない間に、僕鹿島さんの隣にいたんですけど、はい、ずっと何だあの野郎って言ってたらしいんですけど、そうそうそう、なんだあいつよって、なんだあの野郎って本当にお客さんの話、一人15分20分っていう決まりがあるんですよ、うん、そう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 、で無視してから、それこそドクター中松さんを守ってくれた、その時間を守ってくれたのに、しかも客席の方からフラッと来て、うん、俺も喋るって言って、そうそうそう、で喋り始めたらもう15分20分本当延々とガチな感じでこう一方的に喋るんですよ、そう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 、でもうすいません時間がもうね、うん、あれなんでって言ったら、俺は帰らないって言って、だからやだやだって、うん、だからもうあとスタッフもここに止めに来ちゃってるから、うん、おい頼むぜこいつよって、ちょっとなんかずっとなんか貧乏ゆすりかなんかわかんないですけど、イライラちょっとしだしちゃったんですよ、で俺僕もちょっと前じゃなくてちょっとそれダメ、ルール守ってくださいって言おうと思ったんですけど、うん、その前にちょっと切れそうになっちゃったんで、うん、切れるとやばいから帰っちゃったんですけどね、うんうん、いやだからあれ事前に聞いてたのが、その N さんっていう人なんですけど、うん、ロフトプラザのスタッフからね、うん、この人だけがどうやら連絡は取れないけどどうやら来るらしいと、うん、で客席から来るらしいみたいな話はしてて、ちょっとガチな人なんです、そうそう、どれぐらいガチで煙たがれるかっていうと、うマック赤坂が共演 NG を指定してるっていう、それぐらいのガチの人、あの人結構ちょっと乱暴的なガチなんじゃないですか、はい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 、だっけですよね、そうです、すぐこっち系のガチなんですよね、うん、でその半年後に、まあ去年の話ですけど、うん、兵庫の泣きじゃくった野々村龍太郎、あれ見た時に、うん、みんな世間は笑ってたんですけど、あの感じとか人の話を聞かない感じとかダダをこねる感じとかが見てる、これもうそっくりだなって確かに、で会見前にマスコミに名刺くださいみたいな、うんうん、なんか変に牽制する感じも、はいはいはい、畠山さんに聞いたら、その N さんっていう人も、はい、やっぱりマスコミに名刺いただけますかみたいな感じで同じことをやってるんです、あ、そうなんですか、だからやっぱ同じガチ系の人なんだなと思って、僕はだから野々村龍太郎ちょっと笑えなかったんですけど、これガチだなっていう、地方議員にいるんですね、たまにね、そう、野々村龍太郎って本当にね散々言いましたけど笑っちゃいけない人だと思うんですよね、ちょっと笑っちょっと病んでるかなですよね、ありますよね、だって維新の会、西宮維新の会って維新とは関係ない、全く関係ないですよね、それを平気で名乗れて、そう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 、それまでは全部最下位だったんですよ、はい、それが西宮維新の会っていうので、はい、あたかもなんかこう維新と関係あるかな感じで滑り込んだんですよね、あと湾西宮でしたっけ、はい、橋本さんのね、湾、はい、大阪だかなんかね、はい、そのフレーズ、ね、うん、西宮って湾一つなんですけどね、湾って言わなくてもね、そう、あれ面白かった、面白いっちゃいけないけどね、まあだからそれだからいろんなそういうちょっと本来なら当選する人じゃない人が、だから維新ブームって本当にすごかったんだなっていうのは分かるんです、逆に言えばね、確かに大阪のその時の橋本さんの人気すごかったと思いますし、うんうん、橋本さんというのはどうなるんですか、多分、いや結構みんな嫌いな人多いじゃないですか、うん、まあまあ好き嫌い分かりますよね、分かりますよね、うん、だけど、うん、ちょっと百田の問題さんの問題もありますけど、まあマスコミ潰すとは言わないじゃないですか、うん、がやり込めるけど、うん、やり込め方とかその辺のあれは、うん、置いといて、うん、一応対話するんで、うん、記者会見に応じるんで、しかも桜井誠とも対話するんで、うん、そこは、うん、文化票なんとか懇親会の、はい、大西さんとかね、はい、あと更迭されちゃった人とか、はい、百田さんみたいな、うん、とは
違って評価はしますよ、対話することは評価する、それは偉いと思いますよ、これからまあじゃああれですかね、まあ何年後かは分からないですけど、当然政界復帰はね、もう引退するって言って、はい、でも2万%出ないって言って出る人だから、はいはい、僕、まあ、まだ45で、あ、そう、しかもあの人ラガーマンですよね、あ本当だ、しかもあの人ラガーマン、ね、花園出てるんですよ、はい、あれ本物のラガーマンだから、はい、喧嘩したら絶対桜に勝ちますよ、でまあそれはいいんですけど、はいはいはい、であの45か6なんで、うん、でテレビにはまず出るじゃないですか、うん、まあ引っ張りだことでしょう、うん、で3年ぐらいでもまだ50になってないわけですから、でほらやっぱりこう風を見るに木を見るに瓶じゃないですか、そうですね、だからその雰囲気見て、うん、また出るんじゃないですかね、だからあれですよね、うん、いろんなこう親父アナル読んでると、うん、ポスト屋敷高人をまずやってみたいな、あなるほどなるほど、大阪を拠点にするんですかね、いきなり東京でやっぱりなんかタレント活動するんですか、うん、いや僕が聞いたのは、うん、その維新の会は、うん、その石原慎太郎その時は人気だったのは、はい、慎太郎とくっついた時に、はい、一時期こう人気が下がったって聞いたんで、うん、はい、やっぱり大阪がやっぱり足場にするんじゃないですかね、そしたら強いですよね、うん、大阪都構想だったら高人さんが生きてたら、はいはい、通ってましたよ、そうですよね、絶対応援しましたよ、あと上西さゆりの件がなかったら意外と上西さゆりが足引っ張ったじゃないかって、辞めさせ方がね、橋本さんちょっと焦ってたじゃないですか、確かにもう早く辞めろよみたいなもうあれが最終的に響いたじゃないかっていう、完璧に辞めるようでしたよね本当にね、そうだったんだろうみたいな感じで会見の時すごかったですよね、すいませんこれ早く辞めますからみたいな、そんな急ぎ言ってたじゃないですか、橋本さんが頭が切れすぎてちょっとこう先回りすぎちゃったことですね、はいはい、これはい、やめるって言えないからすいませんすいませんっっそう、もう雰囲気出してましたよね、そう、結局自分が一緒にこうツッコミを受けるよりはこっち側に回って一番先回りじゃないですか、それが見えちゃったから見えてましたね、こっちこう記者会見で記者がここに行って、こっちじゃなくてこっちだろみたいな、こっちに言えよ、なんか秘書かなんかも呼んで、自分が一番ツッコミ側の一番手にこう成り変わって、成り済ましたんですよ、ね、あれちょっと失敗したかな、成り済ましたね、成り済ましましたよ、はい、本来なら3人一緒に謝っちゃいけないのは、いやだって一応維新の会ですからね、その当時あの人もね、自分が応援演説 してましたもんね、してました確かにね、それをもうなんか そうだったんだろう、あそこだから頭良すぎる人のなんか頭いいですね、ちょっと先回りすぎなんですよね、はい、一緒にほらそうですよね皆さんみたいな、そうですよねこいつ悪いですよねみたいな、やめた方がいいですよねみたいな、そうそうそうだってお前が応援してたじゃねえかっていう、そうそうそう、あと本当、いや本当上西さんにも、そうそうそう、本当早くやめてくんねえかなっていう、あれは絶対出してましたよね、上西さん自体は何のあれもないですけど、功績もないかもしれないですけど、はい、知らないうちになんかものすごくね、はい、大阪都構想を左右してた存在かもしれないですよね。あの記者会見は良かったっていうか、橋本さんらしいというか、いやあれが橋本さんのなんかこう本質分かりやすいところですよね。もちろんあれでこう先回りして突っ込むところが功を奏するのがもちろんあると思うんですよ。はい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 、だからそこなんですよ、ね。はいはい、面白かったですね。面白かったですね。上西さんよりはなんでこんなに怒らなくちゃいけないんだ気づいてないのがまたおかしかったですけどね、はい、ずっと下向いてましたね、はい、うん、でもあの人本当にちょっとなんか分かんなかったな、今ねやってこ上西さん、はい、上西さんなんか一回なんかサンジャポかなんか出てました、ね、出てました、あ、ではそういう系か、全然何にも面白くなかったです、あ、そうですか、あ、じゃあダメだな、まあそっちの方向にサンジャポってそういうの拾うんで、はいはい、そっちの方向に行くのかなと思ったら、ね、そこでこうパッとこう、面白ければね、ちょっとまた状況変わってたかもしれないですけど、そうですね、あんまり面白かったですね、あ、うん、なんだあのね、なんだっけ、秘書もすごい柄が悪くてね、いやー、だったけど、ね、秘書はいいですね、良かったですね、おいこらみたいな、ちょっと2人想像しちゃいますよね、いや想像するけどね、あれは想像しますね、あれはね、完全にそうじゃないですか、そうじゃないですかね、そうって何か分かんない、言ってませんよ、やっぱそうじゃないのみたいな、秘書は珍しく、なんか多分あれ見てて、うん、気になる方もいたと思いますよ、いや、みんなそう思ってるでしょ、ああいう人って絶対反発は高くて一方で絶対必要とされるじゃないですか、うん、そうですね、モテるじゃないですか、はいはい、確かにちょっとこうこわもてですし、そうだと思うんですけどねでも秘書ってああいう人もいますよね、ああいうこわもての方っていますよね、僕もちょっと前に民主
野党系の秘書とこう飲ん、はい、10人ぐらいいましたから飲んだんですけど、はい、うん、たまにいますね、柔道経験者とかね、うん、それは何なんですか、そのやっぱりその当選した議員の本当に個人的なつながりっていうことなんですか、うん、それともなんかそういう専門 の、 あのいろんな議員を渡り歩くみたいな、あ、そんな感じでは、あ、上西さんの方ですか、上西さんというかそういう、そのあの人ですか、そういうコアモテがいるみたいな、コアモテの秘書はやっぱ先輩の紹介とか多いんじゃないですか、もともと大学時代にそういうもう政治に興味があって、あで、まあ、僕のその時の集まりの人たちはみんなその将来はあの立候補したいっていう人が多かったんで、はいはい、うん、秘書からあの代議士になりたいっていう人が多かったですよね、うん、でも、まあ、さっきの昔の自民党の話になると、はいはい、昔の自民党ってそういうのありだったじゃないですか、はいはいはい、今ないですよね、そう、あんまないですよね、はいはいはい、そうそう、あんまなくなりましたよね、うん、ちょっと森喜朗についてはちょっと後半後半聞きたいですね、あの新国立競技場ですね、はいはいはい、そうですね、だから僕安藤忠雄さんのことについてもちょっと話したいんですよね、あの人が先般みたいに言われてるけ ど、ね、はいはい、時系列で見ていくと、はい、どうなんだっていうのをぜひ岸田さんに聞いてほしいんですよね、あ、安藤忠雄か、安藤忠雄、ね、建築家のがあのデザインを選んだ、あれか、あれ、あの人に対、あ、いろいろね言われてますけど、久田さんはどう思ってるのかなっていうのも聞きたいですね、深刻、屋根つけるかつけないか、ま、あの揉めてましたっけ、はいはい、うん、ラグビー、ラグビーって、はい、まあ、縮めってなんであのラ、あの屋根がついてないかというと、うん、どんな雪でもどんな台風でも、うん、どんな雨でもやるのがラグビーなんですけど、うん、そうですよね、はい、それはイギリスです、あの普通なんかこうスポーツはこう中止になったりするんじゃないですか、はい、だけど男同士あのこの日この日に試合するって決めたら絶対やるからやる、それがあのラグビーの精神なんですよ、まあ、そのラグビーっぽいですだって、そうです、夜間に入った水で魔法の水っていうはい、はい、それぐらいの、ね、そうですね、勝してもう復活してくる人たち、うん、そうですね、立派な屋根の下でやってどうするか、そうなんですよ屋根では確かもうワールドカップではね、あったかな、最近のワールドカップちょっと屋根見てないんですけど、屋根がない方があれなんですよ、どんな雪が降っても大雪でもやるっていうのが男同士のね約束はこれ破らないでいこうっていうのがねイギリス発祥のあれなんですよ、ですよね、はい、だってみんなあれですもん、だってギリシャのことをねちょっと笑ってますけど、あ、笑えないですよね、だって最初1500億って言ってたのが、あ、そうですよね、今2500億で金のずさんさって笑えないじゃないですか、だってすごいですねあれ ね、うん、もう払う気ないっていうか、ね、うん、どうなんだろう、うん、払う気ないっていうのがすごいですね放棄してるよなみたいな感じですね、そうなんですよ、はい、そうなんですよ、だからあれもギリシャってなんかこう擬人化して例え考えてみると、はい、要は借金をこんなに迫られてるのになんでこんなに強気なんだろうって不思議じゃないですか、うん、なるほど、そうですよね、だけどなんかこう10日ぐらい前に、まあ、いきなり話してみますけど、いやいや、ロシアのプーチンとギリシャがあって、パイプラインをトルコを通して、うん、あの通しますみたいな将来的な計画をこう話し合ってるんですよね、はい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 、だから変な話、あのプーチンって浮いてるじゃないですか今 EU とかヨーロッパから、はい、だから落ちこぼれをこう狙って、ね、悪いやつだけ集めて北朝鮮とかそういうクラスで考えると分かりやすいのかなと思うんですよね、なるほど、うん、サンチャポっぽいあれですね、はいはいはい、なんかあの G7 とか G あるじゃないですか、プーチンって思い出したんですけど、あのこの間ちょっと前ですけどある都市銀 の、はい、あのアナリストとちょっと話したんですけど、はいはい、あのその首脳会議、うん、各国首脳、うん、あのサミットレベルの、うん、で言うと、まあ、安倍さんとメルケルとかあの、はい、プーチンとかあれじゃないですか、うん、一番仕切って、あとオバマもそうなんですけど、うん、一番仕切ってやっぱメルケル首相らしいんですよ、メルケルさんですか、うん、でオバマを徹底的に嫌ってるらしくて、あのなんで来たのぐらいの感じで、でメルケルさんと安倍さんは仲いいらしいですよ、へで、あの仲いいというか気に入られてるらしいですね、なんでか分かんないですけどね、久田さん的にあの熟女的にはどうなんですかメルケル熟女的には、まあ、抱けますけどね抱けますね、抱けます、うん、抱けますね、なおかつ首相でしょ、はい、首相抱いたらすごいですね、そうですよね、そしたら日本に対して優しくなるかもしれないです、久田さんはキットマンとして抱けますね
ちょっとだけますね。問題解決って。問題解決、いろいろ解決。そうです。だからそういうのも結局逆ハニートラップですよね。逆ハニートラップです。北さんをヒットマンとして、メルケルを、うん、そうですね。ね、なんとかなんねえかなと思う。まあでもなんかそういえばあれですよね、熟女でいうと、いろいろ出ましたね、今年上半期って、中川さんのね、路中問題とか。あれはやらしすぎるでしょう。あれやらしいですね、中川さんというのはもう本当にやらしすぎますから。あそうなんて本当にもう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 やらしい、何も言わずにもうもうそうですよ。もう何も言わなくてもいいぐらい、もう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 あれはもう、もうそりゃそりゃ行くでしょう、中ぐらいするでしょうみたいな。そうそうそう、で本人もやっぱりエネルギッシュですから。 ですよね。それやっぱたまらないですか。うん、たまらないっていうか、もう中川さんが許すみたいな感じですかね。そうだって、まあ、だあの人は独身だけど片一方の方がね、はい、あの不倫なのはちょっとね、和歌山のね、うん、何か加藤さんでしたっけ。あ、加藤さんですかね。加藤さんもでも、うん、あれも最初週刊新潮だったんですよ、直撃された時中川さんも加藤さんも否定してるんですよね、うん、で、はい、加藤さんはあの男の方が、はいはいはい、いや俺はこんな不倫なんかするわけないだろうって、うん、でも俺はあの議員になる前は散々ソープとか言ったみたいな、週刊新潮に答えてる熊本のソープは本当に良くてなみたいな、それがちょっと面白い人出てきたかなと思ったんですけど、はい、すぐ謝っちゃって、あ、うん、そこはちょっとね、うん、もうちょっとあのなんかそのキャラ方向に突き通せばよかったですよね。そうなんですね、ちょっと新しい面白い人出てきたかなと思ったんですけど、うん、全然ダメだったですね、うん、政治家っぽくないですね、もうちょっと行けばよかったですけどね、うん、そう、中川さんなかった。夏リターンは抱けますかっていう、夏リターン、夏リターンってあの韓国のあの飛行機でね、あ引き換え、あのこんな接客、あの人はちょっと無理っすかね。無理っすか。大塚家具はどうですか。全然 OK。 同い年ですよ、あの人同い年。全然 OK ですか。ため年ですね、あの人、うん、大塚家具もありましたね、うん、大塚家具ありましたね。あの人ため年ですね。あ、そうなんですか、うん、同い年ですね。まだそう、まだ若いんですよ、あの人。だから大塚家具はでも娘の方が多分言ってることは正しいのかもしれないですけど、もし働くとしたら僕はやっぱ親父側の方がいいですね。なんかこう情が、ああなんかそんな感じしますよね、黒たたき上げで。でも一例で気づいた人って、はいはい、カシプさんって就職経験あります？もうないですね。あ、本当ですか、はい、僕出版社を何社もじゃないですか、はい、で一例で気づいた人が多いんですけど、どうしてもやっぱりワンマンになりますよね。強烈な個性を持ってる人が本当に多いですね。こっちが本当精神やられるぐらいの、全然その大企業のなんかこの出版労あのごめんなさい、労働資本とそういう関係とか全然なく、でっち暴行みたいな感じですもん、うん、でそういう人の、まあ、初代がすごいカリスマ的な人で、うんうん、2代目とかってなるとどうなんですか。やっぱりボンボン的が、うん、が多い感じがしますね。そう、今の話で思い出したんですけど、うん、結局そのもう一回自民党の話で、あ、はいはい、最近憲法審査会で小林教授っていう、はいはいはい、ね、慶応大学の名誉教授ですね、小林節さん、はい、節さん、僕2年前に、はいはい、トークライブで、はい、司会をしていろいろ対談っていう形で、2年前からあの人怒ってるんですよ。っていうのは2年前、面白いなと思うのは、2年前はみんなもう忘れてるんですけど、憲法96条を改正してっていう、そこからまず改正して、要は3分の2から半分で、それを小林教授はなんて姑息なこと言ってるんだみたいな感じで、なるほどね、そうなんですよね。だからで96条が批判浴びて、改正するというのに批判浴びて、でじゃあもう解釈会見で行こうってこの流れだったんです、うん、で、はいはい、その時に聞いて面白かったのが、はい、その時はまあ立憲主義って何ですかみたいな、はい、そういうちょっとそういうイベントだったんですよ、はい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 、で僕がまあ柔らかく、はい、まあ、全然、まあ、当然知らないんで、いろいろこう聞くっていう役割だったんですけど、はいはい、すごい面白かったのが、はい、立憲主義っていうのを、はい、今のその自民党の、はい、要は自民党の憲法試案って当時やってたじゃないですか、はい、新憲法を作って、はいはい、その会合を呼ばれてて、はい、で習ったらこうアドバイスするみたいな、うんうん、そういう自民党の会合に出てたらしいんですよ。だけど話を聞いてると、うん、なんかこうこの議員たちは立憲主義のことを分かってねえなって思い始めたんですって。なるほど。要はね、最近いろいろそれこそ小林教授が言ってますけど、立憲主義って何かって言ったら、うんうん、国民が言ってみれば国というか権力者を絞るためがそれ憲法じゃないですか、はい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 、だけどその自民党のある種の議員とそうやって話をしてると、はいはい、なんで権力が、うん、国側が国民に
縛られなくちゃいけないんですかみたいな質問を小林教授に普通にしてくるんです。なるほどね、はいはい、で例えばそれが悪意があるんだったらともかく、本気でそういうふうに質問してるから、なんだろうこれはって思って、はいはい、でそういう人たちの顔ぶれを見ると、はい、二世議員三世議員の、あ、なるほど、つまりもう生まれた時から権力者で権力側だから、はい、ボンボンだから、はいはいはい、言ってみればそのなんてな立憲主義的なその庶民の立場を知らないんじゃないかって。なるほどなるほど。でその時小林教授は気づいたんですって。はいはいはい、でそれってじゃあ例えばね、オーナーが先代が ものすごく庶民的で叩き上げでなったけど、はい、2代3代のそのね、最初はいい企業だったけど、2代目3代目になったらブラック企業になっていくみたいな、そういう感じですかって言ったら、はいはい、本当にその通りかもしれないって言って、ああそうですか、だからやっぱり上から目線の人がどうしても多いっていうのは小林教授は言ってましたね。ただもちろん自民党の中にも、真摯に考える、うんうん、ちゃんとした、はいはい、ね、僕ら庶民側の気持ちを分かる人もいるし、うんうんうん、で民主党は民主党でやっぱり政権取る前に憲法論議をあれだけ言ってたのに、はい、政権取った途端に引っ込めたあの罪は大きい、だから自民党も民主党もダメですよ、本当にダメで、あ、って言っても2年前に、あ、だそれがすごく、まあ、僕2年前に聞いたんで、はいはいはい、あ、小林教授がなんか怒ってるっていうこと、だってあの人会見派ですから、ね、そうですね、いや僕小林さん好きなんですけどね、うんうん、会見派だからこそ、そういう姑息なことするなって怒ってたんです、堂々とやれって話ですよね、うん、だからそれがこの2年間すごい流れが、あの時話を聞いたおかげで分かりやすかったんですよ。小林さん、僕そうなんかいろいろこう出てますけど、一番まともだなと思ったら、一番っていうかまともな人だなと思って、だから全部こう上から目線とか庶民の気持ちが基本的に分かってないって考えると、全部今の流れに分かるわけですよ。だから懲らしめなくちゃいけないとか、宝塚でもそうですよね、なんか市議かなんかが渋谷の何でしたっけ、 LGBT のその条例を作るときに、はいはい、じゃあそんなのをやったら、はいはい、宝塚に、はいはい、その HIV エイズが流行ったらどうすんだみたいな声が出るかもしれないみたいなで、この間炎上してましたよね、はいはいはい、でもあれも結局言い訳としては、うん、全体の利益を考えていったんだみたいな、うんうんうん、だから結局上からすげえ見てるんですよね、はいはいはい、少数者の方にはなんか目もくれないみたいな感じ、確かにそこの流れはやっぱり一貫して続いてるのかなと思うんですよね、うん、なんかですね、いつ頃、うん、何きっかけがなんかわかんないですけど、うん、結構あれですよね、うん、荻上チキが間違えそうなんですか、チキさんが怒ってたんですか、あれ何に対して、その宝塚の、あ、宝塚の、うん、彼は結構筋通ってますからね、うん、チキ氏はね、チキさんね、うん、そうそう、浅生もそう、浅生も出ないっていうのは異例じゃ初めてじゃないですか、そうですね、多分何かしら出てましたけどね、うん、不利な時でも、そうなんですよ、だから浅生こそね、うん、自民党の若手議員とかも率先して党に怒られても出るべきだと思うんですよ ね、なんか出て、だから出なかった初めてじゃないですかね、かそれぐらい なんていうのかな、ずるい狡猾な野心家の方が僕は見てて面白いなと思うんですけど、うんうん、出るなって言われたら出ないっていうね、ね、うん、昔河野太郎とか散々出てましたよ ね、 なんかね、そうですよね河野太郎さんもなんか若手じゃないんでしょうけど、はい、全然そうです、うん、あとなんかいろんな、うん、なんだっけな、八地将軍の松田なんとかさんって議員とかね、出てたりとかしたりとかして、うん、そう思ったけど、初めて、あ、八地将軍の松田さん面白かったですね、すごかったですね、松田九郎でしたっけ、長崎かどっかの、うん、あの八地将軍いましたね、九州の、あの、はい、本当本当にね、なんか叩き上げの、はい、叩き上げでね、何にも知らねえんだろうなみたいな、なんか ただ人々とのネットワークで、はい、あとドナルだけなんですよ、そうそう、あれ、それでしかもカメラも悪意ある、こっからずーっと映して悪者風に映してるんですけど、ものすごいヒールだったですね、でもああいう人がいたから浅沼面白かったですよね、あれ面白かったですね、でああいう人に大島渚がこう切れたりなんかして、そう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 、でやり合うんです、毎回出てくるんですよこれ、仲いいじゃないかと思うんですけど、絶対あの演出ですよね、そうだからああいう人がね、今となってみれば懐かしいんですよね、そう懐いですね、だってヒールと言われてもどうでもいいよみたいな、うん、鈴木宗男さんはそこまでじゃなかったです、うん、全然もっとね、はいはいはい、もう支離滅裂な人だったんですよ、鈴木宗男さん、鈴木宗男さんはいいじゃないですか、支離滅裂とか言うじゃないですか、その松田さんはもう支離なんかもう関係ないじゃないですか、なんか怒鳴るだけなんで、うん、山際さんっぽいんですけど、うん、山際さん、うん、鈴木さんもそうなんですけど、そうなんですね、だから前も久田さんと浅生の話になりましたけど、90年代の特に前半とかの浅生は面白かったですけど、ね、うん、そう面白かったんだよな、だから、うん、左の人が多かったんですけど、はいはい、今いないんですよね、左の論客が、はい、もう小田誠さんもいないですし、はいはいはい、
まあ、大島さんもそうだよね、うん、もうだし野坂もそうなんで、そうなんです。だからなんかその全員保守論客が多くてですね、で左論客っていうとあの政治家っぽい人はいなく、あ、うん、まあそう誰がいるんだろうな、だからキャラがないんですよね、うん、キャラがないんですよね、うん、なんかこう、うん、文化人もそうですけど、うん、政治家もそうですけど、はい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 、うん、そう、まあ青木さんは一応あ青木さんね、ただん、もう30秒しかない。じゃあということで後半に移りますけど、後半はちょっといよいよ後半森首相問題ですか、はい、はい。